もう普通にかっこいいですよねいやもう社長やん。アルファードとベルファイアってトップじゃないですか、世界中で。あれすごいハンドル切るの楽かもって。はい、皆さんこんにちは。自動車ジャーナリストの今井裕樹です。今日はですね、こちらベルファイアのプラグインハイブリッドモデル1本でですね、ちょっとざっと外装と内装と、それから市場の方をお届けしていきたいと思っております。3月1日にね出たばっかりのこのプラグインハイブリッドですけれども、実はですねアルファードと全然走りが違うなと個人的に思いましたので、皆さんぜひ最後までご覧いただけたら嬉しいです。ちなみに今日はですね小野速記さんという会社さんにお邪魔しておりまして、そちらで撮らせていただいております。実はですねこの小野速記さんのお仕事もさせていただきましたので、下お仕事は下の概要欄に貼っておきますので、ぜひこちらもご覧ください。それではですねチャンネル登録と高評価で応援してください。車買ったら自宅で簡単コーティング、シラザン50。さあというわけでエクステリアなんですけれども、こちらフロントフェイス、もうすでにねベルファイアの動画うちのチャンネルでも出させていただいているのでざっといきますね。やはりアルファードと今回顔がですねどっちともいかつくなったということで、悩んでる方も多いのかなと思いますけれども、ベルファイアの方がちょっと上級になったかなというか上品になったかなというような感じもします。特に今回はですねこちらのボディカラーが特別塗装色ということで、言えてない特別塗装色ということでですね優勝色になっておりますけれども、それと合わさると本当に上品ですし、この前の表情とですねよく合っていて、かっこよくも上品にも両方にも見えるような色になってるかなとも思います。だんだんのこの顔がね全面投影面積みたいな感じで、非常にギラつきがあります。はい、さらにですねよく見ていくと、ここのメタリックとこのメタリックはですね微妙にトーンが違うんですよね。で下の方はより彩度の高いギラつきで、非常に大きな視覚感というかね接地感っていうのを出しているかなと思います。はい、ライトもですね3つの大きな点があって非常にパチッとした印象があります。ですけどユニットは細いので先進的でもありますよね。はい、プラグインハイブリッドなので乗り込んでもエンジンかかりません。 EV だけで89キロ走行できるということなので性能も高いです。右左、はい、そしてハザードです。もうやっぱりねアルファードベルファイアといえばこの長いターンランプが光るっていうのがですねもう普通にかっこいいですよねただですねここで見ると結構ね中にクラッシュしたような柄が入ってて、ふわっとね優しい感じで光るようにもされているっていうのもポイントかなと思います。キラキラっとね飾りガラスのようにですね中に柄が入っているのが見えていただけるかなと思います。さあそれではサイドビューですね。やっぱりすごく大きいですよね。横に立ってみるとこんなサイズなので、もうそりゃあですね子供さん中で立って着替えできるよねと、レーシングドライバーもレーシングスーツにこの中で着替えたりとかできるよねみたいな感じで、もう唯一無二のね存在感になりましたよね。さあというわけでですねサイドデザインも先代から大きく変わっているのがここのラインだと思います。ね、Z のようなラインが入って、非常にこの辺が有機的になりました。あと面の構成がすごく変わったんですけれども、このフェンダーからの膨らみがドアの方に続いていてちょっと肉感的でもあるんですよね。そしてこのリアドアに関しては丸みのあるですね1枚の表情になっていて、ここはもうボリューム感というよりはすっきりさっていうのを表しているのかなと思います。またリアエンドにかけてもこの辺もね結構変わったんですけれども、ちょっとマッチョな感じにもなりました。はい、だから実はですねこの辺見るとめちゃめちゃ綺麗なんですよね。ぜひね街で見てください。でこのまたボディカラーがものすごいね綺麗なんですよ。黒白選ぶ人多いと思うんですけれども、この優勝色なんだっけ、プレシャスなんたらかんたらグレーみたいなね色の名前って難しいですけれども、この色もですねぜひおすすめなのでちょっとチェックしていただけたらとも思います。はい、タイヤとホイールなんですけれども、今回ですねプラグインハイブリッドモデルとハイブリッドモデルあんまり差がないです。で差がないんですけれども、このホイールだけはプラグインハイブリッド専用ということでですねデザインが結構ギラつきのあるデザインになってます。全面的にですねちょっとガンメタみたいな感じなんだけども、ギラッと感は結構強めですね。このメタリック感は強めなのですごく存在感のあるホイールかなと思います。さあそれではですね注目ですよね。やっぱベルファイアといえばのリアドアね、リアシートいきたいと思います。今回ですねこちらもオプションのふかふかのマットが入っているので応接間みたいな感じになってます。あとこのステップですね、こちらもオプションになってるんですけれども、でもこれもほとんどつける人が多いのかなという感じもします。子供さんもお年寄りの方もですねしっかりと乗り込める、また単純な機構のステップになっているのでこちらもスッと出てきますし、本当にね乗り込みがイージーになります。乗ります。
いやもう社長やん社長やんっていう感じじゃないですか。で特に今回ですねインテリアをブラウンにしていただきました。車をお借りしました。こうなると室内の開放感もありますし、余計にですね割と室内感があるというか応接間感があるなというような感じもします。めちゃめちゃゆったりです。でやっぱりその後部座席といえばこれですよ。このタブレットみたいなねこの操作画面が出てくるんですけど、これで例えばオーディオとかエアコンとか、もちろんシートのアジャストとかもねこのタブレットでできますし、これ持って出たらめっちゃでっかいブーっていう音がブザーが鳴るのでちゃんと持ち出し防止にもなっているっていうのもあって、これがね、いるのかって言ったら多分ねあんまいらないんですけど、これがあるだけでもうこの辺がすごく先進的に見えていてめちゃくちゃ素敵な感じになります。ですからやっぱりこのセグメントでアルファードとベルファイアってトップじゃないですか、世界中で。もうここになったのが、知見がねどんどんこうねいろんなユーザーさんから集まってきて、さらにブラッシュアップされたというのが今の世代のですねこのアルファードベルファイアかなとも思います。はい、そしてやはりですねこちらベルファイアといえばムーンルーフですけれども、このムーンルーフもですねこの真ん中にユニットがドンとあって、こう左右からシェードがこうね閉じてきたりとかする非常にロマンチックな、またですねちょっとかっこいいものになっておりますので、ここもまたね満足度の高いインテリアになっているかなと思います。さあそして注目の3列目のシートなんですけれども、この3列目のシートもですねキャプテンになっていて、もうねここも見てこの足の広さ、足元の広さでこんなですから、普通に6人で移動しながらもう走るホテルですよねみたいな感じです。でちなみにこのシートもですねこのようにヘッドレストが非常に大きいですので、ゆったりとくつろぎながら乗れるといったような感じです。はい、それではリアビューです。ちょっとね贅沢に駐車場を使わせていただいてますけれども、こんな感じでリアビューもですね非常にこう面っぽくなりましたし、シャープにもなりましたよね。で今回エグゼクティブラウンジということでですね、このプラグインハイブリッドに関してはエグゼクティブラウンジの設定となっているのと、あとですね大きく違うのがこのエンブレムですね。ここにPHEV という文字が入った以外はあんまり変わりがありませんけれども、全体的にですね非常に上質なエクステリアですので、リアビューもですねもう最近ね街でもめちゃくちゃ見ますけれども、やっぱねベルファイアって品格ありますよね。ここもやっぱりねデザインのポイントだと思うんですけれども、この辺も、フロントと同様、地面に突き刺さるような大きな四角っていうのを表現しているっていうところも面というのを大きく感じさせるポイントかなとも思います。さあそれではですねラゲッジ開けていきたいんですけれども、今やですねこのベルファイアとアルファードはここ開けるんじゃなくてボタンがここになります。これ左右にあるので皆さんぜひね確認していただきたいんですけど、ここにボタンがあって、ここにね手を入れなくても開くというような形になってます。はい、電動です。というわけでですね、3列目シートを使っている場合はもうリアのギリギリまでもうラゲッジはほとんどないです。ここまでリアシートが3列シートがあるというような状況ですね。でこれの跳ね上げに関しては以前に動画でも説明してますし、非常に簡単で、またですねこれどんどん世代を追うごとにこの上げ方っていうのですねこのシートのアレンジっていうのの知見も広がっているので、ぜひですねこの辺も使いやすさに関しましては販売店の方でもチェックしてみてください。さあインテリアです。こちらもざっといきますね。はい、こんな感じで、ここが結構ねしっかりとこう立った形状になったんですよ。で、乗り込みはこんな感じで非常にしやすいです。この辺もね知見が生きてるかなという感じがするんですけど、乗っていきましょう。はい、さっき言ったユニットがこういう感じになってるんですね。だから全体的にこう回り込むようなこうラウンド状のインテリアになっていて、ここに面があるのですごく広さというのを感じますし、また機能性、新しさね、見たことない感っていうのがねここに表現されてますよね。でここになんとドリンクホルダーもあるということで、ドリンクもそうですし、ガム入れたりとかねいろんなものここに入れられると思いますので、ここもねスペースとしてちゃんと使ってるよというところと、あとこの辺にですね使われているのがブロンズだったりとか木目だったりとかして結構シックな色調になっているというのも落ち着きポイントだと思います。でこういうねステアリングの中にも木目が入っていたりとかのね上下にすごく高級感がありますよね。そうもうねこの車1000万超えてますから、ね、やっぱりねこれぐらいのしつらいがあると、でもね他の車のことを考えるとちょっともう安く感じちゃうんですよね、不思議なことにね。すいませんちょっとまっすぐなってなかったです。はい、
画面もねディスプレイオーディオもすっごい大きいですし、ここもこの包まれ感のあるレザーでねしっかりとトリミングをされていて、インテリアの一部として非常に美しいというところもあると思います。個人的にはですね、本当にこのフードとこのレザーの色の連続からね、全部ねレザー巻きですよ。もう見た目にですねゴージャスっていうのが、他のね輸入メーカーと比べてやっぱりね日本車ってこうプラスアルファもう一つ、いいところっていうのがこういうね目に見えないところのおもてなしかなっていう感じもするんですよね。でもちろんデジタルインナーミラーも入っていて、はい、こちらもですね助手席からのシートの前後ができるようになっているので、後ろの人にも配慮できるといったような感じです。でここにもですねしっかりと非接触充電ありますし、またこのシフトノブのトリミングとかも非常に上品ですので、ここもね使うたんびにね、私も結構この朝からずっと乗ってるんですけれども、使うたんびにすごくいいなと思わせるポイント。あと USB のタイプ C が2つあって、そしてですねこれがキーね、これがキーなんですけれども、はい、こういうのドリンクホルダーは2個縦に入ります。でこれもちゃんとね隠せるようにもなっているというような感じでおしゃれです。でグローブボックスめっちゃ大きいんですよね。ガバッとこんな感じで開きます。結構大きいです。深いです。でここには、HDMI とそれからタイプ C があって、もう本当にね潤沢ですよね、電源が。プラグインハイブリッドなのでもうこの辺のガジェットの充電とかはお手の物っていう感じですしね。ドライバーモニタリングシステムがついてるっていうのと、あと ADAS がねもう最新なので渋滞時に手放し運転できたりとかいう機能もありますし、このね液晶の中もとっても綺麗です。トヨタはあんまり言いませんけれども ADAS の制御が本当にうまいメーカー、その辺本当にさすが抜かりがないといったような感じなので、この ADAS とかもですね今日帰りにできたらいいけどね、渋滞が最近ねあんまりない時間に私出かけてしまうので、ちょっと使えたら使いたいですが、とにかくですねこれは使った人絶対に文句がないようなねADAS もちゃんと入っております。これぐらい車が大きいのでねADAS が入ってるとすごくいいと思います。はい、あとプラグインハイブリッドなのでこの辺ですねエコモードがあったりとか、それからハイブリッドと EV のですねホールドがあったりとか、あとはですねオートで EV とハイブリッドを変えてくれたりとかするんですけど、デフォルトではオートになっているので、この辺であんまりここ触る人いないかもしれないんですけれども、絶対にエンジンかけたくないとかね、そういう時があればこのハイブリッドモードと EV モードの変換スイッチ使ってみてください。リアシートで言えばここにですねアクセサリーコンセントがもうコンセントであるっていうのは私すごくいいなと思ってるんですね。だってパソコンの電源とかでUSB で撮るやつって持ってる人あんまりいないかもしれないんですけれども、ここからね撮れれば後ろで仕事できたりしますよね。であとは後席のエンタメ用に HDMI もここにあります。そしてここにもゴミ箱なのか何かわかんないんですけど、ちょっとしたボックスがあるのでここに細かいものを入れとくというのもいいかなと思います。で全部隠せてすごく綺麗になるというところもおもてなしじゃないでしょうか。そしてやっぱりですねこの車格の車って駐車怖いじゃないですか。だけどこれ本当にすごくて、みんな使ってます？本当にすごいんですよトヨタのこれは。このパーキングアシストのボタンを押すとこうなるんですよ。枠を選べるので、これは縦横実は選べて、ほら縦列することもできるんですよ。ですけど私はこっち側に止めたいのでこれでいきますね。ピで、はい、ブレーキ離します。前進します。すごくない？私もう何にもしてないです。今座ってるだけです。ただちんまりと交代します。はい、ほらもうギアすらも触ってないで、ちゃんとウインカーも出してくれてるんですね。あら、微調整して前進します。ちゃんとタイヤもまっすぐしてくれるじゃないですか。交代します。これね多分ね前向いてないと怒られるのでドライバーモニタリングシステムがあるのね。結構なんか今日は丁寧に止めてくれてますね。ちゃんと枠の中に綺麗に止めてくれると。で正直ですねこれすっごい綺麗に止め直してくれてますけど、もうさっきのレベルで全然まっすぐ止まってます。この子ちょっと完璧主義ですね。なんですけどこれはね本当に後ろからね圧かけられたりとかしてね嫌な時あるじゃないですか。駐車ってすっごい気持ちが楽だと思います。ぜひ使ってください。素晴らしい。
ックを終了しました。てれれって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 なるので、最後の画面も最高に可愛いです。すでにですね、うちの動画ではですね、アルファードをお届けしているかなと思います。で、アルファードね、ブルファイヤー、もちろんご存知の通り兄弟車ですから、何が違うねんと思ってらっしゃる方たくさんいらっしゃるかもしれないんですけれども、実はね、走りがね、ルックスももちろん違うんですけれども、走りが違うので、ね、こちらの方はですね、ちょっとお話ししていきたいと思います。はい、今年のね、3月に追加されたばかりのプラグインハイブリッドです。じゃあその走りの差がどこにあるかっていうと、結構歴然なんですね。まずこのプラグインハイブリッドなんですけれども、トヨタってね、実はすでにプラグインハイブリッドのラインナップが結構豊富ですし、歴史もあります。ね、充電プリウスなんていうね、懐かしの CM ありましたけれども、本当にあれね、ネーミングうまいなと思いましたけど、プリウス、ただでさえ燃費のいいプリウスに充電ができるっていうね、コンセプトを割とキャッチーに表現した充電プリウスなんていう言葉がありましたけれども、あの辺からですね、ずずずっとこうプラグインハイブリッドのラインナップ増えてまして、今やね、ラブ4とかにもありますし、非常にこうシステムとしても成熟してきたなっていう感じはするんですよね。これはアルファードもベルファイアも同じなんですけれども、 18.1kWh のリチウムイオンバッテリーを搭載していて、床下に置いているプラグインハイブリッドシステムと、モーターだけで73キロも走れてしまうということなので、普段の生活であれば、ほとんどモーターだけで充電だけでいけますよというところが、もう一つの価値観になってくるかなと思います。さらに言うと、アルファードベルファイアで走りが違うところがあるので、そこもお話ししていきたいんですけれども、これはね、通常モデルと全く同じなんですが、実はですね、ベルファイアだけ少し走りに関しての追加部品があって、走りのね、性格がアルファードとベルファイアで少し違っているっていうところがあるんですね。その一番大きなポイントとなるのが、ベルファイアだけ一つブレースが追加をされております。で、追加されたブレースっていうのは、鼻のね、このグリルの中にもう見えてるんですけれども、ハスカイみたいにね、斜めの棒が入ってるんですよ。で、これによってフロントのノーズの剛性が上がるために、結構ね、ハンドリングが機敏っていう効果があります。で、今私ね、高速道路の入っていくところをぐるーって回ってますけれども、こういう時にもですね、確かに、いやでもこれは一般道でも感じられるから、多分ね、試乗されたらすぐにわかると思うんですけれども、ここがね、その前が固まったことによって、やっぱり車がね、背が高いじゃないですか。で、しかも結構開口も大きいので、ここに真ん中にね、斜めの金具が入っただけで、結構ね、カチッと固まるんですよ。このカチッと固まった感は、そのハンドルの初期操作のところで感じられていくと思うので、ぜひこれね、試してもらいたいなっていうふうにも思うんですけれども、交差点とか曲がるだけでわかるかも。ていうか下手したら多分ね、ディーラー出ていく1個目の段差みたいなところをゴンって越えた時に、あれすごいハンドル切るの楽かもって思うかもしれないです、このベルファイアの方が。だから全体的にちょっとアルファードの方がなんかまったり感じます。ベルファイアの方が機敏に感じます。で、実際にサスペンションのセッティングもハイブリッドモデルもね、ちょっと違うよっていう風に言われていたんですけれども、数値的にはね、ごく微細な部分なんですって。だけど変えてるんですって。で、その微細な部分が割と私はそこも効果的になってるんじゃないかなと思って、この追加されたフロントのね、ブレースと合わせて感じられるかなと思います。ただ、そうね、しっかりって今言いましたけど、足に関しては両方ともやっぱりね、プラグインハイブリッドなので、まずですね、そのバッテリーを搭載しているっていうことです。で、これは床下に敷き詰められているので、やっぱりこう電動モデルとかもみんなそうですけれども、低重心になってますよね。で、これプラグインハイブリッドモデルはもう全てのモデルで、これがね、またね、面白いのが EV モデルになってくるとまたね、ちょっとモーターとの兼ね合いでそうでもなくなってくるって感じなんですけど、プラグインハイブリッドはね、やっぱりどれもすっごいいいんですよ。そうだから、ちょっと足の感じに関しては少し好みは分かれるでしょうけど、そのたった1本のブレスで何が変わるのかと思うぐらいですね、そう思ってる人こそちょっと試乗してもらうと、すごっ、全然違うやんっていうのを感じてもらえるかなと思います。なんかね、よれないというか、まずそのターンインの時にブレないし、背が高い車の方がコーナーリングとかの姿勢の保持ってすごく大事だったりするんですよね。こう揺られますから、そのまっすぐ走ってて曲がるんだったらまだいいけど、反対のカーブから次のカーブに入る時
だからそのターンをこう左右にこう振られるような時って余計にですねこうノーズがしっかり入っていかないとどんどんその挙動の遅れになってですねだんだんこっちが操作をたくさんしなければいけなくなってフラフラしちゃう。で結果やっぱりみんな酔っちゃうみたいなことになっちゃうので、そのフロントがねしっかりしていてノーズが入るっていうのはその姿勢の保持っていう意味でもすごく大事なので、ミニバンにこそこの前のね補強っていうのがあってもいいんじゃないかなとも思いますし、これが願わくばなんでアルファードには入れなかったんだろうと思うぐらいなんですけれども、ここがそのアルファードとベルファイアの味の違いの付け方の一つのポイントだったんですって。このモーターがめちゃめちゃパワフルなんですよね。で実は 304PS っていうシステム総合出力が出ているのでもうめっちゃ速いです。もちろんハイブリッドも悪くないですし、ハイブリッドも素晴らしいんですけれども、ちょっともう飽きてきてませんっていう感じなんですよね。モアパワーとそのモアラグジュアリーっていうのをもう求める時代になってきてるのかなっていうところに、このプラグインハイブリッドっていうのはすごくフィットするのかなと思うんです。私的にはですよ、このガソリンと合わさることによってやっぱりさっきもちょっと言いかけましたけど EV だと出ない性能がやっぱり出るんですよね。電気の単一的な加速ではなくてしっかりとガソリンにつながってって、そのガソリンの伸びやかな加速みたいなのを中高速以上で楽しんでいけるっていうのもすごい魅力だと思うんですよね。ほぼねモーター走行で73キロ走れるとはいえですね、そのガソリンエンジンになった時のこのシームレスさとかもやっぱりさすがトヨタの制御だなっていうふうに思いますし、これだけねもう 2.5 トン2トン超えてるんですよねこの車なんですけれども、このパワフルなエンジンですらもモーターの加速で最初引っ張ってさらにエンジンにつなげていくっていうことができるので、こういうところでもですね非常にその巧妙さであったりとかそのエンジンの楽しさっていうのを十分に享受できるパワートレインになっているというところも魅力だと思います。今回ねこのプラグインハイブリッドになったことによってめちゃくちゃ静粛性高いんですよ。すんごい静かです。なんですけれど実は今エンジンかかってます。分かんなくないですか私がさっきね喋ってる間におそらくトンネルとかを越えてる間にもうガソリンエンジンに切り替わってるんですよ。でこの切り替わってるエンジンの音すらもめちゃくちゃ静かです。 2.5 リッターのねガソリンエンジンとの組み合わせですけども、パワートレーン全体の静粛性がすごく高い。でこの後の減価償却ですよねって考えるとコスパいい車なんじゃないかなとちょっと思ってしまうんですよ。今ねガソリンエンジンかかってますけれどもシステム維持のために、モーターが完全にオフになることはないです。で少しだけ残っていてそのモーターのアシストをですね割とあらゆる領域で発揮してくれるのもこのパワートレインの魅力なんですけれども、走っていて例えばそのガソリンとモーターの継ぎ目のところとか、それからそのエンジンだけではしんどい加速のところとか、こういうところはですね自然とモーターの方がアシストをしてくれるというのもあるので、結構ねパワフルなターボを積んでるぐらいの感じで走れちゃうのも魅力なんじゃないかなと思うわけですよ。さあというわけで最後の最後にここだけ直してほしいところね、これはアルファードでも言いましたけれども、ハンドルがねもうちょっとドライバーに寄ってほしいなっていうところが次のモデルチェンジの時に変わってくれたらいいなっていう希望をしてます。今ヤリスとかもどんどんちゃんとねこのドラポジを変えれるようにですねハンドルが自分のところにねプリウスからね変えれるようになってるので、これも次の世代では絶対直してくれるはずと思いたいんですけれども、これでいっぱいいっぱいなんですよ。だからせっかくゆったりしたシートでせっかくゆったりしたドライビングポジションでせっかくヒップポイントが高いからこうやってやらなくても遠くまで見渡せるようないいパッケージなのに、このハンドルがメーターに近いがゆえにですねあんまりこのいいシートの恩恵を受けられない。どうしてもねこういう感じでね運転することになっちゃうので危ないんですよね。でなぜならばハンドルにどんどん近づいていくとソーダがものすごいちっちゃくなってしまうので、いざという時に緊急回避できないっていうところもあって、しっかりとやっぱりねある程度のストロークは必要なわけですよ、このリーチというかね。でそれを確保するためにももう少しこれを私的にはですよ椅子をもう少し後ろに下げてこのステアリングが前にさえ来てくれればもうちょっとゆったり運転できるのにな、そこもったいないなっていつも思ってしまいます。期待していきましょう。自分で施工でこの効果シラさん50。さあというわけで今日はこちらプラグインハイブリッドのベルファイア、市場とですね内外装ザッとっていうのをですね一本でお届けしてまいりました。いかがだったでしょうか。非常にですね上質になりました。もうこれ
一択でいいんじゃないかなっていうぐらいですね、もう走りの質感がすごくいいんですけど、やっぱりねプラグインハイブリッドってまだ買う人を選ぶ車なのかなというふうにも思いますので、ハイブリッドモデルと合わせてね悩んでいただけたらとも思います。ただやっぱり走りの方はいやこれ以上言うのはやめよう。はい、というわけでですね、今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価で応援してください。自動車ジャーナリストの今井ゆうきでした。バイバイ。